世界最速の生き物といえばチーター、ハヤブサ、いやそんなものではない。本当の最速はくしゃみをしている私たちだ。勢いよくハックションと飛び出す空気の速度は時速 320km 以上。新幹線もチーターも風すら追いつけない。しかもくしゃみは止められない。体は危険を感じた瞬間勝手に発射ボタンを押す。その衝撃は肋骨を折ってしまうほど。さらに恐ろしいのは口や鼻から飛ぶしぶきの量。約10万個の細菌をばらまく爆弾となりうる。一瞬で世界最速、一瞬で周囲にダメージ。私たちは普段から最強で最速の生物兵器を口に抱えて生きている。次に誰かがくしゃみをしたらちょっとだけ距離を取った方がいい。